ご視聴ありがとうございます。本日は TCB ジーンズさんから新たに発売された New S40s ジャケットをご紹介させていただきます。当店にサイズ40から48、ちょうどいいサイズ入荷しました。実際に僕が着用してみて、サイズ感をお伝えできたらなと思います。ぜひご覧ください。